ですね、この冬に向けてロベルト・コリーナのマフラーが毛玉だらけになってるんで、これ分かりますかね。これを毛玉取りをね使って綺麗にしてみたいと思います。早速やっていきたいと思います。今回ね使うのはこちらですね。こちらの毛玉取りを使ってどれぐらい取れるかねやってみたいと思います。おお、これすごいっすね。見てください。わかりますか、ここ。すごいこれはすごい。これちょっと時間かかるかもしれないんですけど、やっていきます。これがねやったとこですよ。全然もう一丁やっていきますよ。やばいです。すごいです。むちゃくちゃ綺麗になります。ここもね、これ見てください。こんな感じです。ここ分かりやすいですね。毛があると。すごいです。ちょっとねこのどこか分かりやすいところでね持ってってみます。すごいですね。これ毛がいっぱいついてます。綺麗ですよね。これ20年ぐらい使ってるマフラーですよ。いや嬉しいですね。もうほぼ諦めてたんで、こんなに綺麗になるのは本当嬉しいです。
というわけでですね、この20年使ったロベルト・コリーナのマフラーなんですけど、この毛玉取りのおかげですごく綺麗になりました。わかりますかね。正直に毛玉ができだしてからあまりね巻いてなかったんですけどね、この冬からまた頻繁に使えるなと思ってすごく嬉しいです。皆さんもねぜひこの毛玉取り非常にいいんで、概要欄の方にこの毛玉取りのリンクも貼っておきますので、また見てください。それでは。ではどれぐらい取れているのか見てみます。おお、すごいです。ここに結構詰まってますね。すごい量です。これだけの毛玉の量が取れてます。